はい、札幌吉本芸人のスキンヘッドカメラの仕事をいます。お願いします。さあ、撮影 TV とはですね、札幌吉本の芸人が企画出演編集をしている YouTube チャンネルなんですが、なんとこの度ことにテレビさんに取り上げていただけるということで、やっぱグルメ、右ことにから左ことにまでもう全ことにの店を行きたいわけですよ、僕は。右ことにから左ことにそこだけ分かってない。やっぱパワースポット巡りたいなと思ってて、ことにの、はい、多いよ。ことに神社やっぱり結構有名なパワースポットなんで、ことにを愛しています。そのことに周辺で一番発音したいなっていうお店と、うん、何この店っていうののそれぞれの1位を今回ちょっと渋谷が見つけたやつ発表させていただきたいな。はい、わかりました。これなんて発表するあ、こんなんありました。こんなんあるんですよ。さあさあじゃなくて、そうなんか、そうそれ、そうり、そうそうそう、ちっちゃいや伸ばし棒なんですよ。さあ話題に上がってんのかなと思って、うん、どうやって発音するんだろうと思って僕いろいろ調べたんですけど、これについて発言してる人一人もいないんですよ、うん、激烈な店コトコト。いや、いいですね、再生する。やっぱ村井さんはお酒ですね。あ、そうですね。いや、なんからしくていいと思います。お酒好きだもんね。お酒好きです、ね、お酒もうまいし料理も美味しいで、うん、結構リーズナブルで、あ、そうなの、あ、料金も美味しいで、結構席もあるんで結構入りやすいお店だとも思うんですけど、そこの店員さんがめちゃめちゃ明るくて可愛い子だったんですよ。あら、ラッキーだね。で、なんかこう、おすすめどれですかって言って、いや、これおすすめですよ。結構ノリノリで喋ってくれて、はい、気づいたらちょっとあの見せてる時笑顔になって